ちら石原ペットワールドで生まれた西ブリードのヨキちゃんです。ヨキちゃんっていうのはヨークシャーテリアの略語ですね。とっても元気いっぱいで、ご飯が大好きな女の子です。詳しくはペットワールド石原で検索、お問い合わせは LINE で気軽にお願いします。